イル川は、フランス、アルザスの平野部を流れる川。オーラン県、バイコールラン県を流れる、ライン川の主要な支流の一つである。イル川という名称は、アルザスの語源となっている。ドイツ語表記のエルザスは、イル川の流れる土地を意味している。川の全長は223キロメートルである。ジュラ山脈のビンケルと、リグスドルフにあるカルスト線を水源とする。 この二つが合流するのは、東のフェレットにおいてである。イルフィールトにおいて、ラルグ川が合流する。イル川は北に向かって分岐し、ストラスブールを流れ、ガンブスアイムにてライン川に合流する。流域には、アルトキルシュ、ミュルーズ、コルマール、セレスタ、ストラスブールがある。ミュルーズにおいては、かつてイル川は二つの流れに分かれて、間に小さな島があった。伝によれば、 島にはミュルーズ市が水車を建てていたという。中世には都市と場外を隔てるため城壁の堀にいる側から水を引き込んでいた。ミュルーズに入るとその流れはドレール川につながる放水路に向けて流れミュルーズ旧市街を洪水の恐れから守っていた。エルスタンではイル川は放水路やストラスブールに入るところで流量を調節する引き込み水路につなげられた。 川はいくつかの流れに分けられ、有名な観光地であるストラスブールのプティット、フランス地区の眺めを作っている。歌詞には、ビストロ、レストラン、ナイトクラブが立ち並ぶ。アルザスのコミューン4つが、イル川にちなんだ名称を持つ。イルキルシュイコールグラフ、イルフィールト、イラウゼルン、イルザックである。ありがとうございます。